駒田さん、冷房試運転はしましたか？いいえ、まだ早いので。今のうちに試運転を。リモコンは効くか、冷たい風は出ているか、排水は出ているか、気温がないか。夏になってから動かして、その時故障に気づいても混雑してるから大変な目に遭うわよ。フィルターの点検も。電気屋さん、頼りになります。冷房試運転はお早めに。家電ライフのコンシェルジュ、注文の多い町の電気屋さん。町の小さな電気屋さん、大きな店より親切、頼りになります。